このドリルが安定しているのは力の強さではなく力の通り方。このドリルは力ずくで押そうとすることの失敗を正確に知らせてくれる設計になっています。腕や肩に力を入れるほど道具が乱れて、余計な力を減らして体がつながった時だけ力の連鎖が安定して成功する。今日のテーマは鋳鉄の基本、直進の入り口を身近な道具で体感する方法です。散々鍛えているのにどうも威力につながらないという悩みに対する最初の答えがこの中にあります。まず大前提として鋳鉄は一撃の威力、技の威力に直結する身体操作を研究しているメソッドです。だから今日のドリルもちょっと変わった体幹トレーニングの紹介ではなく、威力の土台を作るための入り口として見てください。鋳鉄の出発点は威力は筋肉の量、パワーの量だけでは決まらないということです。鋳鉄会員が着ているオリジナルの T シャツにもこういうふうに記載されています。設計された強さ。どれだけ強い筋力があっても体内で力の漏れとかズレがあれば力は途中で逃げてしまいます。鍛えているのに威力につながらないなっていう人のほとんどはここでロスしています。だから鋳鉄が最初に取り組むのは筋力を増やすっていうことではなくて、今この体にある力が逃げない通り道を作ることです。その通り道が直進です。しかしまた筋力を使わない方法でもありません。筋肉は当然使います。違うのは今ある体のポテンシャルのままでもより多くの威力に変えられるかどうかっていう点です。ただこの直進は姿勢の見た目とか外から触ってわかるような筋肉の変化ではなかなかわからないんですね。ですのでどれだけ頑張ってトレーニングをしても求めている状態とは全く逆になってしまうということがあります。その入り口を誰でも迷わずに体感できる形にしたのが今日紹介するドリルです。道具は2つ。小さな板と硬いボール。これだけです。今はね、使い勝手を考えて紐で結んでいますけれども、別に結んでいなくても大丈夫です。最初からね、専用品を用意する必要はないので、十分な硬さがあってへこまない材質のものであれば大丈夫です。そして壁に向かって立ち、胸の前で板を持って板と壁の間にこの球を挟みます。足は真横に開いて床に自然に置いて体を壁に寄りかからせないようにします。確認しておきたいのは、これは壁をどれだけ強く押せるかっていうドリルではないということです。壁と板で挟んだこの球を静かに保ったまま体全体が一本につながる状態を探すドリルです。ところがこのドリルをやって多くの人がやってしまう間違いがあって、強く押し付けようとして壁からね少し離れて立って体重を壁に預けてしまうんですね。指導しているとうまくいかない人はほぼ例外なくこの強く押すっていうことにこだわってしまっています。強く与える圧力はこのドリルでやってはいけない動き、もしくは使ってはいけない部位を肩代わりして頑張らせているっていう動き、いわゆる代償行為の表れなんですね。だからむしろ最初は押す力を軽くして軽くやるほどそういった代償行為が減っていきますので、成功率が上がっていくっていうのを頭に入れておいてください。ではこのねたった一つの球、これで一体何が鍛えられているのか、ここが今日の核心になります。この硬い球が支えられる力は、原理的には1種類しかありません。この球の中心を通って壁にまっすぐ通る力だけですね。壁に接した点、板に接した点、
この接点と接点の間をまっすぐの力が通ることによって球は壁に安定して押さえつけられる。この接点と接点を通るまっすぐな力の方向から少しでもずれると球は左右に動き、板が傾くという状態になって現れます。つまりこの球はですね、まっすぐ通った力の成分だけを通す。そしてそれ以外のずれた力を露呈させる、フィルターのような働きをしています。例えばこのボールを使わないで板だけ、もしくは手のひらで押すとこのフィルターがなくなります。そうすると広い接触面と摩擦が力の方向の誤差を全部吸収してくれますので、手首が曲がろうが左右の手の圧がずれようが体重を預けようが、そういったものがね露呈することがなくなるんですね。なので本人としては強く押せているっていうふうに感じたまま、自分の力がどれだけ方向にずれが生じているか、力の漏れがあるかっていうことに気づく機会がないんですね。いわゆる僕が言ってる力任せな力、その力の正体はこの方向の粗さを全体の力の総量で補ってしまおうとするやり方なんですね。対してこのドリルでは接触点の摩擦がほぼなくなってしまうので、力任せなやり方、要は雑な方向の力だとすぐ動いてしまってごまかせなくなってしまうんですね。軽い圧力のままこの球を静かに保っておくには、足元から手まで運ばれてきた力が接点に届く時点で向きがきれいに揃って継続的に一定の安定した力である必要があります。この条件を満たすには手、腕、肩、体幹、骨盤、足の裏、これが同じ一本の線を支えることが必要です。で、試してみると分かりますけれども、表面をね、体幹でも表面を固めるほど余計な方向の力が非常に増えるのが分かります。そしてこの球に伝わる力の方向性がすぐに雑になっていきます。だから安定的な力を球に伝えるには、体内の支えは表面からより深層部に、末端から中心に移っていくしかないんですね。うまくいくと腕や肩の力感がほとんど消え失せて、腰の奥深くとか仙骨の奥のあたりに支えが集まるような感覚が出てきます。これが手術でいう直進の入り口です。ただしここでお伝えすべき点があります。ここでできた力の通り道はこの道具が外から条件を整えてくれた結果だっていうことです。手術の本筋はこの同じ通り道を道具を使わないで自分の内側の操作だけで作り出せるようになることです。それを積み上げていくのが稽古の中身であったり稽古会の役割です。このドリルはその入り口を案内してくれるものです。じゃあこのドリルで感じるこの奥の支えが何のためにいるのか。結論だけ先に言うと、相手に伝わる力の質が別物になるからです。これが最も重要な部分。後でもうちょっと詳しく解説します。ではここまでの話を数値で確認してみます。これは、大きな数字を目指していくトレーニングではありません。実際に、壁に加わっている力を計測していきます。まず正しいやり方、試しにお見せしてみたいと思います。ポイントは壁から離れすぎない。つま先が壁から10センチぐらいの距離ですね。肘はかなり90度以上深く曲がった状態になります。これぐらい近づくとなかなか体重をね預けにくくなりますので、適切な状態でドリルができるということです。今のが適切なやり方です。じゃあ、力んでやったら、どういう数値になるか見ていただきます。今のが壁に近く立って同じような体勢をとったんだけれども、なんとか体重を前に移動しようと思って力んだやり方です。
はい、次はちょっと壁から離れてさらに力むやり方ですね。はい、よいしょ。正しいやり方では押す力そのものはそれほど大きくないです。ただし数値は低いですけど継続的に静かに続けることができます。一方体重を預けたりと、なんとか力任せに数値を上げてやろうとすると、瞬間的に数字はいくらでも大きくはできますけれども、数値もね乱れが大きいですし板も球も不安定になります。ただし、軽く押すといってもほぼ触れてるだけっていう風になってしまうとそれはまた別物なので、ゼロではないけれども一定の圧力を腕とか肩を固めずに静かに保ち続けるっていうこと自体が課題です。最初はこの押す力出力は、自分が思ってるもう半分以下ぐらいの圧力で始めた方がいいと思います。むしろほとんど力を入れてないぐらいから始めた方がこのドリルで得ることに気づけると思います。でポイントは体の高さを保つ。こういうふうに縮まらない、頭の位置を下げない、これは手鉄の直進の姿勢の基本です。胸を張らない、腰も反らない、背中を丸めない、スッと頭を高く保つ。そして目線はまっすぐ前に向けて押します。で腕とか肩をね力ませないままで球を安定して圧を与えられるようなポジションと姿勢を徐々に探していきます。で腕の力をねほとんど入れてないような感覚で減らしていったとしても体全体でこの圧を支えられるようになる。この違いを感じることがこのドリルの大きな目的です。この球から腰仙骨の奥に支えの感覚を通じてそれが地面に力がつながるような感覚を探していきます。でなぜ僕がこの手鉄のドリルとしてこれを重要視するのか、腰や仙骨の奥の支えにこだわるのか、答えはもう一つズバリ。それによって相手に伝わる力の質が別物になるからです。腕だけで作った力は相手の体の奥にまで響きにくいんですね。どれだけ強くやったり速くやっても相手の腕とか体の表面で受け止められやすいんですね。しかしこちらの体が一本につながると同じ接触点の後ろに体幹とか骨盤とか足とか床までの支え、それらがねもう並び立っているような状態になります。そうすると相手に届く力の質とか重さが相手の体の奥深くにズドンと響くようになっていきます。技とか打撃の衝突で伝わる力というのは力強さとか速さだけでは決まりません。で体の表面だけを固めて作った力はパーツごとの頑張りが体の中でうまくつながりが持てなくてですね、相手の接点に届く前にいろんなところで目減りしてしまいます。対して体の深部で、作れている体の支えは各パーツの動きを邪魔せずにもう床から得た反力、床からの支えを相手との接点まで通す柱のような役割を果たします。相手にはすごく響くのに自分としては腕の力感が減るっていうのはこの腕がですね力を出す場所ではなくて力を通す場所っていう役割に変わるからなんですね。だから受け手側の体感がまず変わります。小さな接触、軽い接触などに相手がね腕だけで処理がしきれなくて体幹とか下半身までぐんと反応が響くようになります。でこれは打撃技であっても手鉄が最終的に狙っているのはこの相手に届く質感の力、この変化を求めていくということです。腰や仙骨の奥の支えはそのための土台になります。稽古を続けていけば結果として体の奥深い部分の支える力っていうのも高まっていきます。強く押すのではなく余計な力を減らして体のつながりを作る、この逆転の中に手鉄の直進を理解するための入り口があります。この道具が作ってくれた、通り道を最終的には自分の内側で作っていく、それが手鉄メソッドのトレーニングになります。
これが終鉄の革新を明かすための重要トレーニング、壁押しのドリルです。ぜひ試してみてください。